もういらっしゃい。ゆっくりしてってください。蹴っ飛ばして大ジャン、こう走る、叩く、ドン、ダーン、走る、かぶる、大丈夫大丈夫、叩け、オッケー、ファイヤーで叩いて叩いて、食らってしゃがんでパウぶっ飛ばす、食らう、ジャンプ、よっしゃー、いいですね。さあじゃあこれやっていきましょうかね。あ、死にまーす。あ、やっぱこれタクッチさんだった。2位って書いてあるからそうかなとは思ったけど、やっぱそうだったんだね。ふわー、さあ参りましょう。チョロップは倒した方がいいんじゃねえかなと思ったけど、勝手に倒れてくれたんで OK。 スター絶対取んないとダメ。危ねえ。 OK。 いや、てっきり P を押さなくても大丈夫なやつだからあれなのかと思って。わわわ、いらっしゃい。またスクロールか。まあ、スクロールってだけでなんか難しいよね、普通にさ。スクロールってだけで非常に厄介だよね、ステージが。それは俺はもう遊んでいきまーす。スパナ、スパナ、なんかスパナが大きく見えるな。スパナ長くね。ファイエーマリオ浮いてきた。やべ、食らった。俺ファイヤー取るとすぐ被弾する癖があるんだよな、よろしくない癖が。あ、死んだ、死ぬ、危ねえ、耐えた。中間があります、助かります。バイビー、これあれだね。あ、ギリギリかわされた。赤コイン回収しないといけないんだね。浮いてきた、危ねえ。あー、また食らった。いや、ファイヤーすぐなくなる説、これ何。こんばんは、いらっしゃい。再生エラーになる理由、何があるかな。また食らった、やべえ。再生エラーになる理由っつうと何だろうね。とりあえず再読み込みしてみたらどうかな。配信は全くもって問題なさそうなんで、ちゃんと見えてるんで、見えてるはずなんで。また中間あった。あと再生エラーになる理由っつうと何だろうね。また食らったな、やべえな。しゃがむ、しゃがむ、しゃがみプレイ、しゃがみプレイ。お、またファイヤー。もう4度目の正直くらいの感じで、もう被弾して、被弾した。なんだこの呪われてんな。ファイヤーの呪いかな、これは。ファイヤーの呪い、ファイヤーに、ファイヤー状態になるとマリオがすぐ食らってしまう、嫌な呪いだな。さあまた来ましたね。今度はクッパ戦ですね。あっ、あっ、強い。オッケー、いいですね。このまま行きましょう。全部整うとここに行けて3アップ。お疲れ様でした。いいですね。動画を読み込んだし、読み込んでる時とかやっぱ回線掴んで回線悪くなりますよ。あと実況者的な感じで言うと、あ、スター取りたかったな。実況者的な感じで言うとエンコード中とかね、エンコード中とかすごい回線使いますね、やっぱ。お、スター慣れた。あぶね、これ逆にスターって難しいな。あ、そうか、滑るのか。あー、でって言うた、食らう。お、今度はあれですね、ファイヤークラウンですね。これは何がもらえる？スターか。できればファイヤー状態で行きたかったけど。倒す、クッパも倒す。何くれんのかな？何もくれないのかな？じゃあここはゴール。 OK。 お、謎解きっぽくね。ワンスクリーンパズル、キノコ運び、長えの、大きいの、長いの、持ちいの、確保、緑の悪魔、空中バネじゃん、ゴー。中年って何歳からなんだろうね、難しい。
すいません、ちょっと氷ガリガリしますね、喉が。スーパーマリオブラザーズ3 9の5 Don't lose your shoe。 ブーツなくしちゃいけねえんだ。ブーツなくしちゃいけねえステージなんだな。気をつけねえとな。うお、うう、上から降ってくるぞ。ここ被弾する可能性があるんで、人毛する可能性があるんで。あ、なかったなかったです。横に当たっても大丈夫だった。上から降ってくるのか。一気に行っちゃった方が良さそう。違う、オッケー、大丈夫。あぶね、羽ついてるとね、ヨッシーみたいなパタパタみたいな感じでできるんだよね。中年は35くらい、40、45、ちはやぐらいの年からよっ。ここ結構難しいな。勢いで抜けちゃった方がいいね。上からあれが出てくるとすっげえ厄介なんで、サクッと抜けていきましょうね。土管からトゲちゃんが出て、あ、待った、ここ上いけんじゃね。オッケー、いいね。ショートカットできるタイミングのとこでしっかりとね、ショートカットをしていくね、ことは大事ですよね。クリア率を上げるためにはそういうことはしっかりとやっていかないとダメ。しっかりとショートカットをしていく。 SC ステージ必ず、 SC ステージは必ずショートカットしましょう。あー危ね、 SC できるとこはする。大金が落ちてたら警察にお金を届けるぐらいのね、やべえ気持ちでね、いやらしさが、いやらしい戦い、いやらしい戦いに無事勝利しました。やったぜわざわざ中年について調べるあれじゃねえな、別にいいわな、そんなんな。トゲに当たったのか、そんなやらかしたもう一度見せていくスタイル、申し訳ない。次で決めてみせる。バネ、クリボーを告げ、クリボーを告げ、クリボーを告げ。広域の綺麗ですね、花火がね、花火のお時間です。走って逃げる、ね、うるさいところ、俺の声ちゃんと聞こえてんのかなそれくらいだな。画質悪いのはね、多分オタクの回線の悪さのせいですね。申し訳ないね、俺にはどうしようもできないな、それは。回転、三段ジャンプ回転、オッケー。よっしゃい。こんばんは、いらっしゃい。あ、じわりじわりと人が増えてきましたね。リフトの乗り方を学べと。こう言って、はいはいはい。まあまあまあ、最初はね、そんなに難しくないよね。さあ、続きましては。ここに行って、あー、ちょっと早かった。危ねえ、大丈夫だった。で、これ行って、オッケー。これ一発でクリアできるかな。一発でクリアしたらイケメン。いいねー。怖え。待ち時間にスクワット。これは早め降りだな。で、これ乗って、オッケー。落ち着いてジャンプ、危ねえ。ギリギリをついていくスタイル、いいっすね。順調っすね。はっ、ひ、ふ、へ、ほー、オッケー。何のためにそのブロック置いたのかなコーナー、質問コーナーっていうのはね、俺が思うに、やっぱね、なんて言えばいいのかな、大手がね、そう、大手がね、やるべきものなんですよね。自分のちょっと希望ではね、自分の価値観だけどね、大手ではないからね、ほっ、自分のチャンネルはね、まだ大手と言えるサイズじゃないからね。自分の価値観ではね。こう言って、だからね、やってもねーっていうのがね。生放送で、左に戻んのか。なるほどね。あ、危ねえ、死なずに済んだの、おっきい。しかもこれあれじゃん、ミスった時の保険があるじゃん。キノコっていう。出てくるんだな。ほっ。生放送中に来た質問とかは結構答えてると思うんだよね。
それでそういうのでよければ、これ結構むずくね、下に下がるのは難しいぞ。 OK、 次はこっちに行って、ここに行って、上に、違う、ここでいいんだ、中間だ。あーでもなんか上にあったくせえな。うわ、ちょっと見たかったですね、残念。編集ソフトはね、一般的なものを使ってますね。お金は全然かけてないです、そこに。あ、強いて言うならフォトショップで1年分買っちゃったけど、あんまりフォトショップ活用してないかな。結局はね、結局はあんまり活用してないですね。ギリギリまで待って、ここでジャンプ、あ、いいんだ、ゴールね。あ、上にも行けたのか、そういうことか。おら、いやー、食らっちまった。でも倒さなくても、うお、ザンすげえ。でも倒さなくても、うお、ザンすげえ。倒しても倒さなくても、うお、ザンすげえ。お前、そんな動きすんのか、初めて見た。